うまっ。でも久しぶりの階段動画と。今私がいますので、え100円券をえ、南船橋駅のね、駐輪場を覗いてきました。いろいろと教えていただいたので、ちょっと、まあ、試してみないとわかんないですね。夕方の池です。めちゃめちゃ綺麗な。には停車いたしません。小手指駅にちょうど着いたところです。1分前にバスが出ちゃってたんで、ちょうどコンビニに寄ります。ニューエアコンが我が家にやってきました。今日の茶色いごちそうは茶色丼です。あれ日本語がおかしい。騒がしいのう。わあ、すげえすげえすげえ。二料理席立つな。はい。早く。